スコットランドのダンバートンというところに1950年頃、オーバートン橋という橋が架けられたんですね。だけどここで会議が始まるんですよ。よく晴れた日中に橋の決まった場所から自殺が多発したんです。橋には自殺橋の異名がついてしまったんですね。だけどそこから飛び降りて死ぬのは人間じゃないんです。犬なんです。しかもなぜかコリーとかレトリーバーといった鼻先の長い狩猟犬が異様に多かった。今までに数百頭以上の犬がそこで命を落としたと言われているんですけど、原因は不明なんです。橋にはプレートも取り付けられて、そこにはですね、犬を連れて渡るときにはリードを離さないようにと書かれている。犬だけがなぜか自殺してしまう橋が本当にあるんですね。